水は風船だよ、中身次第だよ。希望とか豊かな夢で満たせばすぐ風に乗れる。歌声で満たされたら舞い上がるしかない。風船買っていい？うん、もちろんいいよ、行こう。夢の魔法、消えないうちに舞い上がるしかない。すいません、風船ください。子供たちに一番いいのを。はいはい、どうぞ。気をつけて選んで、いい子ちゃんたち。間違っちゃう人も多いんだから。自分にぴったりの風船を一つ見つけて。ジョージーはどれがいいんだ？まずお父さんからどうです？僕？本当に久しぶりだな。風船なんて小さい時以来だよ。じゃあ忘れちゃったでしょうね。風船のこと？子供の心よ。ピンときたものを見つめてみて、あなたの素顔見えたなら、心軽く羽のように舞い上がるしかない。日々今思い出した、マイケル。青空に心さらわれて舞い上がるしかない。ジェーン、思い出したよ、全部本当なんだ。メリーポピンズと一緒に空想したいろんなありえないこと、みんな本当だった。このままにペース握りしめて、小鳥に餌とたこ揚げだ。生きることが愛おしくて舞い上がるしかない。お父さん、さあ早くみんなも風船を選んで。これどれがいいの？ぴったりの選んでね。これがいい。瞬く間に思い出になる。明日何が起きるのかを誰も知らないからこそ。これ君にそっくり。そう思う？今いつも見上げた空の一部になろう。見てないでやってみたらどうです？そうだな、試してみるか。それじゃどうぞ、しっかり選んで。上がるしかないもんなんだけど。雲が空を散らかしたって、磨くよ星を、一緒にやるよ。立場超えて認め合えば舞い上がるしかない。ああ、船が出たぞ。進路を定めろ、ミラクル艦。お任せください。Thank you.
明日になれば大人たちは綺麗に忘れてる。いつだってそうよ。一個だけ残ってるメリーポピンズ、きっとあなたのね。ええ、ありがとう。そう、何もかも完璧。